こんばんは。11時過ぎ、トリックアトリートキーって言ってる。嘘、言ってますか？キーって言ってる。え、充電かな。一回充電外してみますね。どうですか、言ってますか？てる、うん。え、なんか家な気がしてきた。いや、そんなこともないか。いや、なんか、え、わかんない。そんな気になんない？聞こえない人もいる。モスキートーン耳鳴りみたい、やばいじゃん。え、でも確かになんか聞こえるかも、なんとなく。え、でも確かになんか聞こえる気がする。ヒーって言ってる、ずっと。何の音だろう、怖いね。でもなんか携帯じゃない気がしてきた。なんか、え、わかんない、なんか外な気がするよね。気にしないでください。換気扇ついてないし、今何も別につけてない。エアコンも何もつけてないし、わかんない。猫よけみたいな音するね。でも初めてじゃない？でもなんかあんなも聞こえる気がする。わかんないです。まあでもそんなに気になる感じではないか。気にしないでください。うん。何も聞こえないって大丈夫私はイヤホンした方がいいのかな。まあ大丈夫か。リリベス、リリベスはでも結構前から、ひとみが教えてくれてからずっと使ってて、そうなのでずっと使ってます。今回の周年もだし、もう結構もう1年くらいは使ってんじゃないかな。どうだろう、わかんないけど、今もここのメイク道具に入ってますよ入ってる。え、すっごい量が来てさっきポチった。ほんと、そう、たくさんいて、これももうね3個目とかなんですよ。私も普通に、でも自分で買ったのも3個目とかで、そう、これてか最近めっちゃ3つ目を周年のために新しくしたから、結構まだ新しくて、そう、3つ目がこれまだめっちゃ新しい、周年で、周年の前に、周年から使い始めたのですごく新しくて、だからずっと使ってるって感じね。ひとみめっちゃめちゃめちゃバズりましてすごい素敵、嬉しいね。そう、それでまさかのね、たくさん大量に、マジで大量に、なんかミニも出たみたいで、そう、ミニのやつととかいろいろとね、日焼け止めとかもめっちゃ送ってくださって、大量に持って帰りました。あ、今はまだちょっと家にはないんですけど、まだちょっと置いてるんですけど、 めっちゃメンバー全員で大量に持って帰った。やばかったひとみちゃんありがとうございますリリベス、すごいイコラブ。でも本当に半分くらいはもともと、そう、ひとみの影響でめっちゃ使ってて、そう、結構ね、ひとみはグループの中でもともとすごくインフルエンサー的存在で、ひとみが使ってるものを結構みんな
なんか瞳ってすごいなんかいいっていうものをすごいなんか熱弁してくれて、マジでいいよみたいな。でしかも自信を持っておすすめしてくれるんですよ。なんか私はなんかいいと思ってもなんか私がいいだけなのかなとか結構思っちゃって、あんま人にめっちゃこう、しかもイコラブのメンバーってめちゃめちゃいろんないいものを知ってるからこそ、こうめっちゃいいと思っても、うん、めっちゃいいとかでいいとは伝えるんだけど、すっごいこう熱弁とかすごいなんだろう、こうなんかね語彙力的にもこう上手に私は伝えられないんですけど、瞳はなんかちゃんとこうここがよくってみたいな、ですごいなんかねなんだろう信頼があるというか、こうだからこういいんだっていうのをすごくおすすめしてくれて、そうこのリップはマジで取れないとかめっちゃ教えてくれるから、うん、なんか信頼してそれでみんな買ってみようって、なんかそう自信を持ってすごく言ってくれるから、うん、めちゃめちゃ説明付きで、うん、だからねみんな買います。そう、それで私たちも買い始めて、みんなでそう愛用するようになったから、そしたらまさかの瞳のバズりによりそこの会社の方にまで届くというすごいことが起きましてね、今のうちかもよ、ゲットするのはぜひゲットしてください。今日もちなみに使ってますね、コンサートではね、ウルリスさんもねすごいよね、すごい本当になんかたくさんこうねコラボだったりこういう風に送ってくださったりとか本当にすごくて嬉しいし、いろんなね、この前はジル・スチュアートさんとコラボさせていただいたりとかね、メイジさんだったり、一番くじっていうの、なんていうの、ローソンくじだったり、そういう風になんかこうね、いろんなコラボ的なのがいっぱいあって嬉しいし、ありがたいなって思いますね。今までもたくさんやらせていただいてきて本当に嬉しいし、そう昔から結構コラボたくさんさせていただいてて、なんか一時期本当にコラボ期間みたいなめっちゃ前にあって、本当になんか今の時期何社とコラボさせてもらってるんだみたいな時期があったんですけど、そこから一時期あんましてなかったけど最近結構多いですよね。ね、くじ、そう結局私もなんか一回リサとくじここにあるって書いてあったから見に行ったんですけど、なくって結局自分の手では引けてないんですよね。そう友達とかもなんか、え、ないんだけど、完売なんだけどとかって連絡とか来たりとかしてて、まだ今どこにあるんだろうね、お近くにありますか。でもこの前お話し会でなんかめっちゃ大量にもうなんかラストショーも欲しかったし、でなんかそこはそのこう何人か買うかなと思って様子見てたらしいんだけど、まあ、そこの店舗では全然まだ減ってなかったからって言ってめっちゃ大量に買ってくれてるファンの方とかいて、もうすごいありがとうって思いました。3店舗巡ったけど売り切れだったね。またいつかそういう風にもっともっとたくさんの店舗さんとかでも置いていただけるように頑張れたらなと思います。A 氏は当たった、おめでとうございます。初日で売り切れてた、なんかね、咳はもうよくわかりません自分でもなんか元気は元気なんですけどたまに出ちゃう一生鼻声はギリギリ周年の前ぐらいには治った、周年ぐらいで治った、本当に周年もまだちょっと実は裏ではちょっと咳をしてしまう時とかもあったけど、なんとか、なんか喉が重たい感じはどうしてもあったけど、周年の時も
うん、まだ。なんかアンナは咳をするときにこう口を開けないようにできるだけやってたんですよ。したメンバーはアンナが笑ってるのかと思ったって、全然面白くないし、なんか全然なんか笑うタイミングとかでもないのにアンナがとかってやってるから、なんか笑ってんのかと思ったってすごい言われました。私は口を閉じてね、その時とかちょっとマスクとかさできてない時だったからと思ってって我慢しながらやってたら、すごいなんであんなこのタイミングでなんか面白いことあったのかなって思ったってすごく言われました、メンバーに。笑ってるんじゃないよって乾燥してんのかな、どうなんだろう。まあ、一応ねコロナとインフルはどっちも検査したけどどっちも違ったから結局何だったのか分かんないんですけどね。ね、対面もあるし広島もあるし北海道もあるし、まだまだたくさんありますので、ね、対面の喉は気をつけるけど、まあうん、でも声は出しちゃうから絶対に、うん、近所の人がイコラブのこと好きだったの？友達になれる。でも全然なんか気を使ってアンナになんか話させないようにしようとか思わなくていいからね、せっかくみんなが撮ってくれてる大事な時間だから、私だってみんなと話したいし、それは私の責任だから、喉も自分の中でちゃんと大事にして話し会するから、みんなそんな気を使わないでください、大丈夫です。でもみんなのみんながきっとなんか周年の話とかねたくさんしてくれるかもしれないから、それはすごく聞きたいしあれだけど、でもそんなそのアンナにアンナ喋らせないようにしようとかは思わなくて大丈夫、普通にお話ししましょう。しかもそのね、前回は結構一部がすごく離れててっていうので、その一部ですっごい喉をね一番最初にすっごいこう飛ばして使っちゃったのね、っていうのも原因だと思うの、っていうのもあったから前回結構しんどくなっちゃったってのもあって、今回は多分そんな一部からめっちゃ離れてるってのもないと思うから大丈夫だと思ってるよ。遠かったらもう私が近づける。じゃないとメンバーの喉が死んじゃうから。初めて対面行くよって、おりありがとう。なんかどっちがいいんだろうね、パーテンションなしでマスクするのとって考えたら、うん、でも何が正解なのかは分かんないけど、でもまあみんなのマスクなしでもみんなの顔が見えた方が口の動きとかでも見えやすいって考えたら、パーテンションありでマスクなしでもいいよの方がいいのかなとか、とりあえずスタッフさんもきっと思考回路違う試行錯誤だ、試行錯誤してくださってると思うからね、試行回路は頭の中でしたね。今日もなんか私は日本語を間違えて瞳が突っ込んできて瞳に笑われました。本当にって言ってめっちゃ笑われた、何だったか忘れたけど、なんかにつられて、そう、しかもなんか周年本にも瞳書いてたんですよ、私のそういうこと、なんかあんな本当にツッコミがいがあるって書いてて今日もツッコまれて、そう、日本語を間違えてあんながめっちゃ笑ってた、二人で。見ました周年本？
あ、そう、周年本の私に対してコメント書いてくれてる欄それぞれあるじゃないですか。全員分、全員が全員にコメントしてるんですけど、私のところでサナとイオリのコメントが逆だったんですよ。そうなんですよ。鮭の皮を食べるのはイオリです。鮭の皮の方がイオリで、そう、サナとイオリが逆になってて、そうなんですよ。そう、まさかすぎて、そう、へーみたいな。私もなんか読んだ時に鮭の皮サナって思ったんですよ。でもどういうことと思って、鮭の皮食べてもらうのいつもイオリとリサなんですよ。どっちかと言ったら大体その2人のどっちかで、でんと思って、でもサナも、サナめっちゃ女のやつもめっちゃ一生懸命書いたのにってサナも言っててそう、イオリもサナもね、すごいこう一人一人思ってみんなに対して書いてくれてるから、そう、兄に対しても二人ともすごい考えて書いてくれてたから、もうサナもイオリもえーってなってそう、訂正の紙入ってたんだ。なので気になる方ぜひ、まだ読んでないよって方は、本当にそれぞれのメンバーみんな素敵なことを書いてて、素敵な文章をね、本当に嬉しかったし、あとみんなの美術がめっちゃ良くないですか。私的にすごく気に入ってるんです、これ。全員の美術が良すぎて、ちょうど今このてか私今ちょっと家が荒れてましてあの物がいろんなとこに散らばっているという、ちょっと珍しい、私にしてはちょっと自分で言うのもなんですが珍しく、あんまり家が今綺麗じゃないという、まあすごい汚いわけじゃないけど、なんかちょっとだけ物が散らかっていまして、だからこうやってすぐに物が取れちゃうという、まあいい点もありつつすごく近くにありました、はい、でも本当にみんなね美術が良くて、ほらちょっと見せれないけど、あんまり美術がマジでいい、みんな、私的に本当に全員の美術がすごい好きで、そう、で私もこの衣装も好きだし可愛かったし、可愛くて、なんかソロショットも好きだし、なんかユニットショットも好きだし、みんなの全員ショットも好きだし、あと一人一人に対してのまあコメントみたいなのもすごい、なんかキャラクターが出ててすごい好きだし、なんか MV の監督さんとかからのコメントとかも好きだし、本当になんか一番最後にいつもヒストリーみたいな歴史が載ってるんですけど、これなんかすごい卒業アルバムみたいだなって、学校みたいだなと思って、卒業アルバム卒業じゃないけど、そういうなんか1年間の卒業アルバムだなみたいな気持ちがして、すごく私は毎年大好きだし、これなんか思い出だしお気に入りだし、そう、これの撮影の時もこの時すごいね、なんか結構撮影によってなんですけど、なんか可愛い可愛いっていう言葉が飛び交う撮影とかも結構あって、スタッフさんがずっと常に可愛い可愛いってめっちゃ言ってくださってたっていう記憶があります。全員の時、全員一人一人のショットの時とかもずっとみんなノリノリで確か撮影していた気がしますね、この時は。ね、おしゃれだし可愛いし今っぽいよね、だからすごくお気に入りです。なんかピンクっぽい感じだったり、ピンク、黒、白、水色とかマジで最近っぽいくて可愛くてお気に入りです。全員の美女がお気に入りなので、ぜひ中のコメントも読んでください。あんな店こういう感じで文章がたくさんあります。ぜひ、これはなんかメンバー一人一人に対してコメントみたいな、この子はこういう子でって感じ。でもなんかファンの方が知らない一面を書いてくださいみたいな書いてあって、でもファンの方が知らない一面なんてもうなくないみたいな6年7年目に入ってて、もうみんなファンの方知ってるよねってだけどみんな一生懸命考えて書きましたので、もしかしたら知らないことも入ってるかもしれないし、でもすごく一人一人の言葉がすごく嬉しかったし、なんか元気が出る言葉だなと思って、うん、なんかお薬みたいなんか元気が出るお薬みたいだなと思って、うん、読んでました。嬉しいなって。あんなもメンバーにとってお薬みたいな言葉がかけてたらいいなと思いました
薬飲めたね。差し入れ食べ終わったって。まだ全部は食べてない。元気になるお薬って表現が素敵すぎえ本当に元気が出るホルダーもお薬、笑顔のお薬。元気の源です。メンバーといたら元気出るし、すごいなんかすごいパワーもらえる。みんなのハッシュタグアンナルームとかアンナにリプ送ってくれてたりとかも嬉しいんだよ。 TikTok のコメントとかも嬉しかったよ。私がさ多分 SNS をさ、でも2日ぐらいかな、わかんない、3日か1日かな、わかんないけど2、3日ぐらい、多分何もではないけど、何もだったんかな私って。多分更新あんましてなかったんですよ私が。そしたらすごいファンの方がなんかあんな生きてるみたいな、なんかあんな生きてないみたいなさ言われちゃった生きてないかなって言われちゃったよ。生きてるよ。だからショールームした。てるよーって。見てるよ。心配しないで、私が SNS を更新しなくても。優しいね、ありがとう。でも心配しないでください、生きてます。ちょっとお休みしてただけ。でもみんなのコメントは嬉しいよ。こうやってあのことを思ってくれてる方がいるんだなって思ったら嬉しいし、そのメンバーと同じ感じでみんなのコメントだったり言葉が私にとってもお薬のような。メンバーのコメントと一緒ですよ、みんなの言葉もね。でもさ、みんなもさ、みんなそのアナがさ SNS あんま更新しなかったらさ生きてるって言ってるけどさ、私もみんなのこと生きてるって思ってるからね。あれってなんかあんまり、あれコメント最近ないな、コメントしてこないな、あれあんまツイートしてないな、あれ生きてるってこっちも思ってるからな。みんなが思ってくれてるのかもしれないけど、私も思ってるからね、生きてるって。お互い様だね。じゃん。周年の後でみんな元気かなって。1週間つぶやかなかったら心配するの？だってアンナが2日3日つぶやかなくて心配してたんだから、こっちだってじゃあ2日3日で心配するぞ。コメントで巻き込むの申し訳ないから一人で勝手にツイートしてるよって。じゃあハッシュタグアンナルームか山本アンナをつけてよ。アンニャとかさアンナとかだとさ いっぱい人がいて分かんないんだよ、分かりづらいから、ハッシュタグアンナルームか山本アンナにして。山本アンナちゃんにして、ハッシュタグアンナルームにして。毎日つぶやきたい気持ちはあります、わかるよその気持ちは。明日ガンナルームで毎日ツイートしてるって知ってる、嬉しいよ、見てるよ。ねえメンバーのさ、そう亀子さんの写真マジで可愛い、アンナも心の中でいいねしてる。私たちはいいねができないから心の中で、ああ可愛いねって、みんな可愛いねって思っていいねしてる。ブブカに応募忘れないって。
応募忘れない。友達に誘われて6周年ライブ行ってコラブちゃんのこと好きになりました。友達もありがとうだし、君もありがとう。何ちゃんだったっけ、流れちゃったコメントが。周年どの衣装が一番好みだった？全部好きだよ、全部好き。だって最初のオープニングのピンクのやつなんて好きじゃないわけないじゃん。あんなの見た時も本当に感動しかなかった。本当にこんなの着てもいいんですかって、私がこんなの着させていただいてもいいんですかっていう感動でしょ、まず。で、一人一人そのスカートは2、3種類かなあって、で一上のトップスは全員違う、全員形が違うんですよ。私のポイントは肩がすごくフリルが多くて、肩が結構ボリューミーな感じになってて、それぞれの骨格だったりキャラクターだったりこう好きなタイプの感じに合わせて衣装さんが作ってくださってて、そうで、もうさ、もうザ・アイドル衣装、誰もがさ憧れるような、私もなんか AKB さんとかその48グループさんの衣装をずっと見てこう保存とかしてたんですよ。しのぶさんの衣装をね、おされさんの衣装を、でああいう感じの衣装とかめちゃめちゃ保存してたから、私で、しかもあの生地がめっちゃ好きなんですよ私。で、あのおかえり花だよりの衣装を作っていただく時にもあの生地すごい好きで、そう、ああいう感じのさ、あのフリル段になってる感じちょっと似てると思うんですけど、そうで、もうね、私の大好きな感じで、こうでも私がその似合う似合わないじゃなくて見るのが好きなの。私はすごいさ、まあイコラブの中でもめっちゃ可愛いみたいなキャラじゃないし、そういうね人じゃないじゃないですか。だけどやっぱ女の子は誰だって似合うとか似合わないとかの前に好きなんですよ、ああいうのが。まあ、女の子でくくってるのもちょっと違うのかもしれないけど、まあ、すごくみんな好きで、そうで、やっぱりもう似合う似合わないの前に私にとってもすごく憧れの衣装で、すごく好きな衣装なんですよね。で、そう、誰もが着たいと思うようなきっと衣装だと思うので、それがこうやって着れるってすごく幸せなことだし、ありがたいなって思ったし、でキラキラも衣装さんが一個ずつ、ヒールもさ、もう 手でつけてくださってて、そう、でもさ、どうしても踊ってるとちょっとさ取れてきちゃったり、靴バンドするのね、透明ので、それをこうはめてる時にちょっと落ちちゃったりするの。もうそれが悲しすぎて、あの拾って衣装さんのところに行って、つけてくださいってこれつけ足していいですかって言って、したらすぐにつけてくれるのそう、もったいないじゃん、こんなさキラキラさ、このラインストーンがさ床に落ちてるのがすごく嫌で、だから自分の楽屋の周り、自分がこうやって履いてる時に落ちちゃったやつをこうやって拾って、衣装部屋に行って、こうやってしたらすぐに衣装さんがつけてくださいました。やっぱどうしてもさ、こう取れちゃうのね、取れちゃう、まあ全部は取れないけど、まあ、ちょっとチラッチラッと取れちゃって、それが悲しくて、内側とかさ特に擦れるじゃん、こうやって歩いてると、なんか内側とか取れやすかったりするから、拾って持って行って、つけます、つけたいですって言ってしたらすぐに接着をしてくださって、そう、だってさ 20個だよ、私たち2個ずつ足が生えてるからさだからさ20足さつけてくださってるって考えたらさ、指原さんもね書いてくださってたけど、本当にすごい、もうすごいことだし、私もねこうやって自分の足を見てたの、つけていただいてる時に、で、あんな絶対できないや、本当にすごいです、ありがとうございますって目の前でつけてもらってて、もう本当にありがとうございますっていう。あ、でもね、今日ね、たまたまね、あの道を歩いてたらね、衣装さんに会ったのだから、えーってなって、大好きな衣装さんに会って、そう、仲良しなみんなイコラブちゃん仲良しな、本当に すごい偶然、本当に街中で全然普通に歩いてて、お互いえーってなって、そうで、
えラブって言って、えラブってやりましたそう、したら石尾さんも、えなんかこの後の仕事頑張れるって言ってくれた優しい。たまたまね、あった。すごい偶然。ギャル、そうで、ギャルだから私じゃないよそうで、もう一個のねラストノートは MV の方のね、ラストノートのさ衣装もあったり、そう、あれもすっごく、あれすっごく繊細なんですよ。でも形は私はマイカとそう似てるかな、多分もともとそうマイカと結構最近は似てる形が多いかも。そのもう一個のお花柄のメンバーカラーのやつも多分形がマイカと似てることが多いんですけど、そうでラストノートもそうかな、一緒の感じのやつで、でも色が違ったりするんですよ、メンバーによって。なんか立ち位置とかにもよって、水色っぽい感じ、なんか3パターンぐらいかな、わかんないけど、なんか濃い色だったり青っぽい感じと水色っぽい感じとってね違って、それもめちゃめちゃ可愛くて、めちゃめちゃでも繊細です、めちゃめちゃ繊細です本当に。それもマジで可愛い、しかも私の好きな色、でも本当に最近私ピンクかブルー系の色しか着てなくないですか、本当に。なんかここ最近ずっとそうで、なんかねトリガーとか、トリガーもじゃんあんなって青っぽい感じで、でお花衣装、最近メンバーカラーの衣装も全部結構青っぽい、水色青っぽい色が多くて、でソロの衣装もそうだし、でマトペも水色とピンクでとかで、もう違うの、まあ、グループが水色ピンクが多いプラス自分のメンバーカラーが青だから、多分リサとかもそうなの、私とキアラとリサとのここら辺の3人がマジで最近水色とか青とか系統をめちゃめちゃ着てると思う。それ以外あんま着てないかも最近メンバーカラーかグループで着る色がピンクか青系がすごく多いので、最近でメンバーカラーがそのメンバーたちはすごく最近それを着てるし、ソロ曲も自分でその色を選んだから、で私の好きな色なんですよ、衣装は特にブルー系、水色、青、ピンクがすごい好きだから嬉しいんですよね私は。ここ最近すごく多いですね。ペンダは黄色と青ですって、もちろんです。うん、確かにサブリミナルが今までで一番珍しい方かもね。でもなんかいろんな衣装でいろんなカラーとかいろんなの着れるのすごく楽しいし嬉しいし、普段なかなか着ないようなね私服風衣装とか MV とか私服風衣装、私服風というか私服衣装みたいなのあって、でもなかなかあんまり着ないようなの着れたりするからすごく新鮮ですよ。そうで、もう一個の新しいのがそのメンバーカラーのお花の衣装、そうあれはなんかもうみんなももう知ってると思うけど、メンバーの誰かしらの色が入ってる、色というか生地が入ってて、私はしょうこのが、しょうこちゃん黄色が入ってます。だからまあ面からになってます。私はまあ面からじゃないメンバーも、面からのメンバーもいれば、まあ、ペンライトが2本の子は結構面からなこともあったり、1本の子は誰かしらの色が入っててしょこあんですそうね、リサとかアンが面からがかもね、それ以外は違ったりするけど、そう誰から始まるんだ、誰から言えばいいんだ、でも誰から言ってもつながるのか、円になってるから。そうだから私は翔子のが入ってるでしょ、翔子は花のかな、確かオレンジだった気がする。で花が瞳かな、赤で、瞳が、瞳誰のが入ってるんだっけ、
瞳がリサか、違うかな、瞳が水色入ってた気がする。リサで、でリサがピンク入ってるからキアラでしょ。でキアラがサナだっけ、ピンクに確か緑が入っててサナが入ってて、でサナのに、サナのに誰だ、ミリン、サナのにミリだった気がするな、だよね、ミリニャでしょ。でミリニャのにイオリが入ってて、イオリのにマイカが入ってて、マイカのにアンナが入ってる。あ、これで一周した、確かそうだった気がする、私の記憶上っていう感じで一周できるっていう、誰から始まっても全員がこうやって一周するんですよ、つながるんですよ。で衣装さんの思いとしては一人じゃないよって、メンバーがいるよっていうのが込められている愛のあふれた衣装になってます。私は証拠を抱きしめて踊ります。かわいい、マジでない、かわいい、形もねそれぞれ違ったりして、お腹が出てる子もいれば短パンの子もいれば後ろが長い子もいれば、いろいろです、本当にめちゃめちゃ可愛い。まさかね、なんか2個も新衣装もあると思わなくて、だってラストノートもさ言うて新衣装だから、みんなの前で見せるお披露目は、だからさもう新衣装だらけだったよね、周年はすごい本当にね。そうだから衣装本めちゃめちゃ楽しみにしててほしいです、すごくおしゃれだし、うん、周年本とはまた全然違う感じの本になってるし、めちゃめちゃ今こだわって作ってくださってて本当にすごい。そうだからピンクの衣装も衣装本の撮影に間に合うように急いで作ってくださってて、そう念願の衣装本ということで、しかもね教えた花だよりで発表させていただいて、マジでマジでなんかね、女の子のね可愛いが全部詰まって、夢が詰まって、本当に私もまだ全然完成とか全然まだ見てないし、みんなと同じものまでしか見れてないんですけど、うん、楽しみです、すごく。イベントもねあるみたいなので、ぜひね、衣装展もまたいつか、アイドルにとってねやっぱり衣装とかマイクとかさ、イヤモニとかもそうだけどさ、全部すごく大事なものだから、ね、こうやってでも楽しみにしてくれてるみんながいて本当にありがたいよ、嬉しいね、アリーナツアーすごい、本当にすごくて、来年アリーナツアーということで、埼玉スーパーアリーナのみんながもしヒロインズをやるとしたら、全部会場名が変わっていきますね。なんかそこはなんかシシャラさんがすごい細かくめちゃめちゃね、グループラインになんかここの煽り、そのリハーサル終わった後とか、ここの煽りなんかこっち系で話せるとか、なんかここ直り良かったとかなんか送ってくださってたんですよ。でなんかアドバイスとか、そのいろんな面に対していっぱいアドバイスを送ってくださってて、その中で私のそこをなんだっけな、埼玉スーパーアリーナのところなんだっけな、めちゃめちゃね面白かったんだよね。なんかずっと本当にずっと変すぎて可愛いのでいいと思います、ハート 笑ってきてた
変すぎて可愛いからいい、褒め言葉変すぎて可愛いハートってきてた笑って、はい、面白いよね。もう3日間もずっとグループラインで ずっと指原さんがもうずっといろんなこと送ってくださってて、めちゃめちゃそのね LINE が全部ね面白いんですよ。なんか面白くて、そうただそのずっとアドバイスをしてくださるだけじゃなくてめっちゃおもろいんですよ、ほんまにマジでなんか文章が面白くて、もう楽屋でめっちゃみんなで笑ってたアドバイスをいただいてそれを実行したり、そのめっちゃみんなでこう話し合いとかもして考えながら、そう真面目に考えるところは考えて、でも指原さんの文章が面白いところはめっちゃみんなで笑ってっていうことをずっとしてました。見たい、秘密です。秘密です。私たちと指原さんだけの秘密です。でもなんかこんなにもうなんだろうね、こう歌とかダンスとか以外の部分でみんなですごくこんなに考えるようになったのはなんか変わったなって思った。コンサートしながらこんなにも昔はみんなでなんか歌とかダンスとかそういうもの以外のことを考えるってそこんなに意識すごくしてたかって言われたらそんななんか手が回ってなかった部分とかもあったけど、うん、めっちゃみんなでそういう部分もなんか歌とダンスの一環としてパフォーマンスの一環としていろんなことをこうクリエイティブな感じで考えるようになったのはすごく、うん、なんかすごいなって思う。でも本当になんか今回周年を見てやってもう客観的にみんながすごすぎて、メンバーがなんか本当にすごすぎて何も言えねえ本当に客観的に見てすごいって思った。だからこんなメンバーの中になんかいさせていただいてるんだなって思ったすごいなんか客観的に見ちゃう、なんか自分がメンバーのっていうよりもなんか客観的に見ちゃうすごく。でも本当にマジでなんかステージの上から見るファンの方の顔ってめちゃめちゃ覚えてる。なんかこう幸せそうなというかなんかすごく笑顔で見てくれてる表情とかすごい覚えてるよ。なんかレスをした瞬間にはーって言ってくれてるとか、友達とはーって一緒にこう喜んでくれてる姿とかめちゃめちゃ目に焼き付いてる。そんなに見ないでおくれって。見ますよ。
そうだから、あ、今あの方はこういう気持ちなのかなとか、あの方この曲めっちゃ好きなんだろうなとかめちゃわかるめちゃめちゃわかる。うわ、あの方めちゃめちゃ声出してるわとか、口の開き具合とかも全部わかりますよ。あの方熱唱してるわ、あの方めちゃめちゃクラップしてる、手痛いだろうなとか、何でも分かりますよ本当に。虚無顔しないで恥ずかしがらないで、みんな。でもなんかわかるの、私も自分がライブに行く立場の時に、なんかそんなにさ顔に出せない人なの。まあ、わかんない、そんなレスとかされたことないからわかんな ないけど、そのレス何そんなね、もうそんなすごい近くで見たことはないからわかんないけど、規模感的にも。けどなんかもう私は尊いみたいな顔で多分見ちゃうタイプの人だから、なんか逆に、いやその心の中ではめちゃめちゃ喜んでるのに顔に出ないんですよっていう人もいると思うの。だからそういう方の気持ちもめちゃめちゃわかるんですよ。でもまあ自分がステージに立ってる方からしたら、すごい反応してくれてるのも可愛いし、でも心の中でギュッとしてくれてるっていうのも伝わるのも可愛いって思うから、どっちも可愛いんだけど。そう、サンフレッチェ大好きな主権さんです。サンフレッチェ見に行きたい、サンチェくんと会いたい。感動して困り顔になるの。いつも泣きながらライブ見てますって、かわいい。ね、ダンストラックもめちゃみんな褒めてくれる、嬉しい。え、本当にもうね、いおり、キアラ、花しょこ、マジでもうみんな良すぎて、もうみんなの良すぎるリレーが続いてました。最高だし、あのダンスも良かった、マジでマジで。もうなんかいおりの手足の長いこう音はめがうまい感じの、うまいじゃんイオリと音をはめていくのとかも、ま、マジでなんか踊ってるだけ音が聞こえるじゃん、イオリのダンスって。なんかそれもすごく表現されてて、マジでなんか振り付けも相まって最高だったよね。リハの時から私もずっともうこうやって見とれてた、みんなのこと。そう、ハルタンさんが振り付けしてくださった、元 HKT さんのハルタンさん。ハルタンさん大好きです。ハルタンさんはね、もともと HKT さんのメンバーさんの方で、今はずっと私たちのコンサートとかずっといてくださってるですけど、いっぱいダンス考えてくださったり演出とかたくさんやってくださるんですけど、すごい本当にアナより1個下？年下よね多分、確かね。本当にすごいの。だしなんかこうアイドルとしての気持ちだったりもう共感してくださって、こうなんかね、私のなんかリーダーとしての気持ちみたいなのもめちゃめちゃ共感してくださったり、なんか話をなんか分かるよっていっぱい言ってくださったりとか、なんかパフォーマンスに対してとかもなんかいっぱいねお話できて、本当にありがたい存在です。なんか私たちってあんまりこう自分たちが一番先輩だから、グループの中でイコノイジョイだとこう先輩とあんまり絡むことがないというかさ、一番身近な先輩がそんなにさこう同じグループ内ではいないから、アイドルとしてのね、
それはもちろん指原さんっていう存在はすごく大きいけど、でもその同じグループにイコラブにとってはいないから、なんかリハーサルの仕方とか全部が私たち発信なのね。イコラブがイコラブはそのイコラブで作っていかないといけないし、リーダーとしてのやり方とかもそうだし、こう何でもその見て真似するとか見て学ぶってことが基本的に私たちってできなかったから、そういろんなお手本の方をこうファンとして、一ファンとしての目線でいろんなアイドルさんを見てきたんだけど、私自身もリーダーとしてとかも、けどそれはファンとして見てただけで先輩として見てたわけじゃないから、そうなんか私たちはもう自分たちで作っていくしかないし、そう何が正解か今でもわからないし、そうだからイコラブのやり方をイコラブで生み出していってるから、そうなんかあんまり身近にそういうことを話せる先輩とか正直私はいないから、そういうこともこうなんか少し話せたり、こうねこういろんなこれってこうやってやるのが正解なんですかねとか、これはメンバーでやるですかねとか、これはスタッフさんとどう話したらいいんですかねとか、こういろんな話をこうさせてもらえるのはすごくありがたい存在だなって思いますね。貴重な話してくれてありがとうってまあね、だから長女グループだからこそ自由なんだと思う。イコラブってめちゃめちゃ自由だから、うちらめちゃめちゃ自由だからさ、うちら、まあ長女グループらしいよねそれがもうイコラブはイコラブの形で自分たちで出来上がって、もう本当にね自分たちの色がすごくあるから、多分知ってますってでもそれがイコラブの良さだし、自分たちでやっていかないとっていうのがめちゃみんなあるから、そう自分たちで切り開いて行かないとっていうのがみんなそういう気持ちがあるんだと思うからね、それが良さでもある。うん、難しさでもあるけどそれも勉強、めちゃめちゃ勉強だなと思います。とか言ってたらあと4分だ。いやでも全然背中は見せられてないですけど自由にやってるだけなので私は別になんかそんな萌子とかあいみちゃんとかになんかリーダーとして私が語れることなぞないない。私が言いたいのは私とは違うから、そうそれは全員違うじゃん、同じ人間じゃないし同じグループじゃない、まとめないといけないメンバーたちの性格も違えばキャラクターも違うし形が全部違うから、そうなんか全然さ無理なんよ、うちら同じだから。私だってそのまああいみちゃんまだリーダーになったばっかりだけど、萌子のようなリーダーにはきっと私がなれないし、そうだから、もうなんか比べずにうちらはもう三者三様でやっていきたいなと思うお互いこう共感できることは共感して支え合っていきたいけど、そうしかも今日は萌子の誕生日ということでおめでとうそうだけど、なんか私そのリーダー、このリーダーはこうだったよって言われることがすごく苦手だったの過去に
そう、え知らんしみたいな、なんかそのこうだったよってなって、もでもどうしたらいいか私も分からなくて、その当初はね、そうやって言われちゃうことがすごくあの辛かったから、あのアンナはこうだよとかってその言わないでほしいし、そう私が素晴らしいリーダーなわけがないからそうね、だから環境が違うんだから、みんなだからね、萌子にもあいみちゃんにもあのもうそれぞれということで、うん、それぞれで共感できることは共感して、みんなでお互い頑張っていきたいなと思います。私よりなんならもうお二人の方が素晴らしい、もう本当に本当に本当にマジでいい子、本当に優しい子だよ。ご苦労様です。皆さんもさよなら、皆さんおやすみなさい。私は生きてるので心配しないでください。さよなら、ツーショットも待ってます。初めてですね、お話し会も全部待ってます。申し込んだよってありがとうございます。バイバイ。